ナオミヤです。リシです。今日はちょっとイエナが仕事で不在のため、代わりにっていうのもちょっと忍びないんですけど、ちょっと見させていただいてたデイズロバンコクのヨシさんが代打で出てくださることになりました。打率の低い代打思わぬ感じでコラボみたいな感じでしていただいてありがとうございます。ありがとうございます。はい、ということで今日は前アユタヤに来た時にめっちゃなんか慣れた旅やったんですよ。あの電車で来てもうめっちゃいろいろ慣れすことみたいなところに行って楽しいって思い出がなかったので、今日アユタヤに再訪してるっていうのと、今日は新しくアユタヤにできたセントラルアユタヤさんにあのお呼びいただいて来てますので、はい、動画撮っていければと思います。回っていきたいと思いますので、それではありがとうございます。これが入り口のとこなんですけど、今お寺の骨組み仏塔をイメージして作ってるみたいです。映えスポットらしい。すごい、なんかこのこれがあれらしいです。チョボみたいな、タイのチョボみたいなやつ。水牛系。これはこういうのからできてるらしいです。パチモンでした。この花がアユタヤの花らしい。あ、すごいすごい。セントラルってあれですよね、シットロムの方もまあまあ大きいやつありますよね。かわいい。フードコートめっちゃかわいい。なんかお皿みたいな、めっちゃ可愛い。なんか座席もお皿みたいな。この魚みたいなやつが魚なんですけど、あれらしい。なんか子供あやすのになんか上でこうブンブン回ってるやつのタイバージョンがこれらしい。可愛いな。船、最初船関係ないやんって思ったんですけど、アユタヤがタイの首都やった時に船でなんか港として働いてたみたいなの。あかんわ、ちょっと情報が適当すぎる。タイの飼ってない象、何でしたっけ、野生の象だと思ったんですけど、背中になんか背中に引っ張ってるから人のりを、象自体は運がいいとされるんですが、なんかあすごいいいもの、いい動物みたいな謎映えスポットらしい。でこれはなんか寺の入り口をイメージしたらしい。コーワーキングスペースとしても使えるって、めっちゃ可愛いなこの椅子。なんかセントラルアユタヤ、おお可愛い。まあまあ暑いですけど、アユタヤで仕事する人いるか。アユタヤに住んでる人とか、あ、まあそうですね。私ら絶対こんなとこでしないです。わざわざ家でやバイてない。これもまた新たなマンホール。セントラルアユタヤということで、ちょっとこれはここのこれが何なのかちょっと説明していただきたいなと。これはタイの数字で。タイの数字で。年みたいな。やばい。年はどれですか。傘の反対側みたいな。いや。あ、違います。わかった。はいはいはい。アユタヤって書いてるからセントラルですか。あー、なるほど。え、これアユタヤって書いてます。なんで、いや、最後なんで。続きまして、ダダン。この壁は何でしょう。土の、このレンガが、はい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 、土これでも一通り説明全部聞いたんですけど、そうですね。で、その記憶にあるやつを振り絞ってください。レンガみたいなのを。正解は、土ですね。レンガで、あの、そうそうそう、あのアユタヤの昔の建物はだいたいこれ。
をおしゃれにしてるみたいな。あとあの A についてはどう思います？かわいい。え、これ文字なんですか？サンスマイルみたいに見える。確かにスマイルですよね。でも全然いい。あ、でもぽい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 。これ多分、え、サンスマイルですよね。サンスマイルって何ですか？聞いたことない。え、アルタイアイコールサンスマイルみたいな感じですか？あ、そうかもしれないですよ。SUN ですね。 SMI I の横のこれなんですか？ I2 個みたいな。 I が2個と L も2個ありますけど。じゃあ最後いいですよ、多分。このこれで、これでいいです。これ意味分かったんですよね。意味分かりました。サンスマイルですか？全然サンスマイルじゃないです。これ何ですか？タイ語でどこでどう読むんだろう、まあ、分かんないんですけど、ランプラコーンって書いてますね。これ上と下多分、あ、逆かもしれないです。あ、合ってる。こっちっすわ。あれ、サンスマイル？こっちからさ、ラン、あ、本当だ。あれ、タイ語のここでラー、うん、プラコン。それはどういう意味ですか？なんか。それはどういう意味ですか？アユタヤ来られる何回目ぐらいですか？アユタヤはもう多分数え切れないぐらいですね。多分4回ぐらいです。一番不幸やったエピソードを教えてください。不幸やったエピソード。私らの旅は全部不幸やったんですよ。アユタヤで不幸なエピソード。あ、でも車で移動しますもんね、いつも。あ、でも、あ、僕ここで車を見て事故ったことあります。それかな。お、まあ、中綺麗ですね。アユタヤっぽさが仲間でしっかり出てます。この建物とかなんかアユタヤっぽいです。アユタヤ知らんやつだ。語彙力ゼロなんです。タイの伝統的な建物の骨組みみたいな。そうそう、普通に清潔感あるのに屋台風な感じであるのがかわいい。しかもまあオープンしたてっていうのも、いや、だいぶ綺麗ですよね。綺麗ですね。めっちゃ可愛い。めっちゃ広いですね、でも他のとこに比べて。すげえお腹が空いてきました。なんか食べます？いい匂いがすごい。ロティーザイマーやる。めっちゃ可愛い。このなんか帽子みたいな。食べ物の上にかぶせといて虫こうへんようにするやつかな。なんすか？グロいです。見た目はまあ、うん、マジですかね。はい。これです。へぇ、タコわさびとかでもないっす。果物っぽい見た目ですね。生タイですか？そう。何味なんですか？わかめとレモン。これタコですか？まあ、タコ、うん、美味しいですか？めっちゃ韓国料理の味。あー、食味。まあ一番食べたかったカリコレ。カリコレカリコロ。めちゃくちゃうまい。ということで、アユタヤに来た際はぜひセントラル寄ってから行ってみてください。アユタヤの中って前私らの動画で見せたみたいに移動がまあまあ大変なんで、ここまで来てからゆっくりしてから戦っていってもらえればと思います。韓国に来る場所ですか？新しいこともあって中もおしゃれで可愛かったので、写真とかもいっぱい撮ってもらって楽しんでいただければと思います。で、ヨシさん今日はイエナになってくれてありがとうございます。こちらこそ、ユナさんになりきれたかわからないけど、本当にユナさん、ありがとうございます。サンスマイルは絶対みんな写真撮ってもらってあげていただければと思います。はい、それでは今回もご視聴ありがとうございました。高評価とチャンネル登録、インスタグラムのフォローもお願いします。で、ヨシさんの方もお願いします。はい、頑張って更新します。はい、それでは、はい、今日もありがとうございました。
が割れる。こんにちは、ミキューバです。こんにちは、スーさんです。毎回ミツーさんか、あ、ピスミスユニバース、ミスユニバース、OK です。ミスユニバース、every year every year、 毎年ミスユニバースのミスユニバースさんです。インスタフォローしてください。